皆さん、モンジャリットです。皆様、大変長らくお待たせいたしました。今回ですね、動画のタイトルにもある通り、ついに、こちら作品、本月の下克上3期最新話2話まで、追いつきましたということで、僕自身実はね、これまでこの本月の下克上って作品見たことがなかったんです。本当にすいません。どっかで知ったかしてるかもしんない。本月の下克上、あれですね、面白いですねとか言ってたかもしんない。本当にすいません。見てませんでした。前期の後半ぐらいから、今回ね、春アニメ3期がやるっていうことは分かってましたんで、追いつこうということで、見始めまして、本来であれば、春アニメが開幕する前に追いついてるはずだったんですけど、見切ることができず、今日もずーっとね、2期を見てまして、で、ついに3期のね、2話まで先ほど見終えたということで、通算すると29話かな、番外編が1話あったので、1期が14話プラス番外編1話、で、2期が12話、で、今3期が2話やって、全部で29話ぐらいかな、見まして、その正直すぎる感想、一切忖度ない感想、ぶっちゃけどうだったか、見るべきかどうか、この先見たことないって方もいらっしゃると思うんですけど、ここから追いつくべきかどうか、その辺もね、突っ込んで話していきたいなと思います。先日はね、某アニメ YouTuber さんの某ランキングでも1位を獲得してましたし、気になってる方も多いんじゃないかなと思いますが、忖度ない感想を話していきたいなと思いますので、よろしくお願いします、ということで。で、まず、なんでこんな遅れてしまったのかっていうところなんですけど、実はね、そもそもこれおもろいのかっていうすごい疑問があったっていうのが一つで、僕自身、結構ね、昔のアニメとか見てない作品が多くて、例えば3期やります、4期やります、それを機に、その前期ぐらいから追い始めて追いつきますって、しれっとね、この作品はこうですよね、という感じで。1期の時はこんな感じでしたけど、3期は、とかね、面白いですねとかね、明らかに知った感じで言ってるんですけど、結構実はその前期とか非接触と追ってね、楽しんで見て、続編見てる作品も割とあって、例えば今期だったらデートアライブ、ね、3期まで、これ僕見たことなかったですよ。これはデートアライブはね、放送に決まったからもっと前に追いついてたんですけど、追いつきましたし、タイガー&バニー、これも見たことなくて、ミントやばいぞってね、リメインって作品がやって、これは話すの長くなるからあれなんだけど、タイバニーも追いついたんですけど、だから要するに後回しになってたわけですよ、追いつく中で。で、それはやっぱ世間的な評判をあんまいいのは聞いてなかったし、作画崩壊してるとか、テンポが遅いとかね、いろいろ聞いてました、主人公がうざいとか。で、あんま出来が良くないみたいな、悪いとね、いう話を聞いてて、で、春アニメが始まるっていう中でも、やっぱ期待作すごいね、いろんなコメントが来ました。これ楽しみですね、この続編がっていう声がある中で、本好きの話は正直聞かなかったですね、ほとんど。なので、もしかしたらこの動画ね、見てくださって、普段の視聴、いつもね、他の動画見てくださってる視聴者さんも見てないかもしれないんですが、そういった点も含めてね、ぶっちゃけどうだったか話していきたいなと思います。よろしくお願いします。ひとまずね、ほんと、遅れてしまってすいませんというところで、前置きかなり長くなりましたが、ダブルナッシュの感想、まず結論から入っていきたいと思います。ぶっちゃけここまで見てどうだったかっていうところなんですけど、非常に面白かったですね。テンポが悪いとかっていう話に関しては、一気見してるから、これはね、ちょっと参考にならんと思います。やっぱすごい僕自身、たくさんのアニメを追うようになって感じたのは、一気見するのと、毎週追うのじゃかなり感想が変わってくる。っていうのは本当にあると思います。だから例えば僕は毎週見る中で絶賛してる作品、実は一気見したら普通だったということもあり得るかもしれないし、毎週追ってって一週ごとに見てる時はあんま面白くなかったけど、一気見したらめっちゃおもろい。これね、結構あると思うんですよね。だからこのテンポが悪いっていう、特にもうテンポ感に関しては、それはどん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 見てるからテンポが遅いというかもう感じようがないような気もするんで、あれなんですけれども、この作品、なろうで、小説家になろう原作で、本好きの下克上というタイトルにもあるって、バトルモンとかでは全くなくて、もしかしたらバトル要素もあるのかなと思ったんですけど、主人公は異世界転生をして、で、すごい本が好きな主人公なんですよ、もともと。で、本が基本的にはないとか、めちゃくちゃ高価な世界で、本を作ろうとか、師匠になりたいみたいな感じで、進んでいく。その中で、現代ね、もともとの、これまでの知識を生かして、ちょっとね、活躍する、その、世界にちょっと影響を与える、みたいなところがあるっていう作品です。で、見ていく中でやっぱりすごい思ったのは、家族愛とか、その関係性のあったかさみたいなのすごい感じるシーンが多いんですよ。キャラがすげえ可愛いとかかっこいいとか、そういう系の作品ではないし、作画がめちゃくちゃええとか、アニメーションとんでもねえとか、そういう感じの作品ではないのは、一つ言っておきたいんですけれども、めっちゃ感動するとこはね、やっぱ感動しましたし、やっぱ主人公はすごい本が好きということで、その中の探求心とか、追求していくところ、すごい好奇心を持って頑張っていくところ、やっぱこれはすごいな、見てて、こっちでもね、本に対する興味とか、新たな知識欲みたいなのも出てくるし、そういう面では非常に面白いなと思って、
見てました。でもやっぱ何よりも、あの、主人公はね、例えばその、まあ、これまでの知識を使ってなんか発明というか、なんかその世界にないものを作ったりとかしていくんですけれども、まあ、そういったやつもちろん面白いんですけど、やっぱその関係性のあった方、主人公ってすごいなんか虚弱体質というか、まあ、体が弱いんですよ。だからこそいろんな人が心配してくれたりとか、サポートしてくれたりとかして成り立ってるんですけど、よくあるやっぱ、なろうというか、まあ、最近はね、やっぱなろうもなんかね、すごい衰退してきたとか、面白くなってなくなってきたみたいな話をね、よく聞きますけれども、やっぱこの作品は、まあ、かなり昔から、まあ、2013年とか連載されてて、2017年でもすでに完結をしてると。で、なんかアニメ全部描こうやってたら10期ぐらいからみたいな話を聞いたんでね、まあ多分3期でもそんな全然完結までいかないとは思うんですけれども、やっぱその、めちゃくちゃ面白いですね、話としては。で、非常になんかその、まあ、これまで見てきたナローとはやっぱ一味違うというか、なんか体が弱くて本を作ろうとか、こんな作品がない、僕は見たことないような気が、まあ、ないと思います。まあ、バトル要素で結構ね、まあ、体弱かろうが、実は弱かろうに見えてめちゃくちゃ強かったりとか、なんかいろいろあったりするじゃないですか。でもこの作品のほんと、主人公はすごい苦労しながら、あと階級社会みたいな感じで、すごいなんか貴族がね、威張ったりする世界なんですよ。まあ、これはま、あるっちゃあるかもしれないんだけど、なんかそういう、なんかその厳しさ、なんか主人公はそれに、まあ、貧民なのかな、っていうところで、まあ、結構厳しい扱いを受けていく中で、懸命に、生きていく、みんなと協力していく、ね、証拠のたくましい様子を見せたりとかっていうところもあって、非常に面白いなと思いましたね。まあ、作画はまあまあ、まあ、そんなにええわけじゃないし、まあ、テンポが悪いっていうのは毎週見てったら思うかもしれない。まあ、ひとまず3期、僕自身1話、2話見て、1話はですね、某アニメ YouTuber の方のね、某ランキングをやってると思うんですけど、あれ1位になってたじゃないですか。どんなもんなんだいと見たんですが、まあ、普通でしたね、正直言えば。これが1位か。もし先週ランキング入れてたら、まあ、リアルな数字言ったら13ぐらいかなって感じです。いやね、トップ10入ったかもしれない。ちょっとね、ちょっとそれはまあ、先週、ちょっと待って。真面目に考えてみると、どうだろうな。いや、トップ10は入れんかな。13位ぐらいですね。ところでしたが、まあ、2話は果たして何位に入るのか、まあ、その辺もね、お楽しみいただけたら、ランキングに入ってくるんじゃないかなとは思ってますが、まあ、今週のね、面白さにもよりますけれども、まあ、週刊アニメランキングね、先週は入れられませんでしたし、入れますし、開幕時点ランキングもね、明日かな、今日はちょっと上げれないかなと思う。今日はちょっとこの後もう一本ね、今季ぶっちゃけどうみたいな動画を撮れたらなと思ってはいるんですけど、まあ、明日には開幕時点ランキングもね、上げようかなと思ってます。そちらね、ランキング入れますね。こちらもどんな順位になるのか、まあ、1位が他に何位になるのかがね、お楽しみいただけたらなと思います。はい。で、まあ、主人公がなんかうざいとかいう話も聞いてたんですけど、まあ、これは特に思わなかったかな。まあまあまあ、なんかツッコミどころがあるといえばあるんですけれども、まあ、基本的には、やっぱ主人公もすごい、やっぱその転生したからこそのなんか、まあなんか悩みというか、なんか難しさとか、まあ明らかにね、もともと22歳とかな、主人公が、もうその成人している女性みたいなキャラが、もう主人公マインちゃんでも7歳とかなんですよ。明らかに、まあそもそもその知識がおかしいし、そのなんか振る舞いっていうのもおかしいし、みたいな感じで、いろんなやっぱおかしさが出てきて、その中で、やっぱ主人公もすごい悩んでったりとか、まあっていうのもあるんですけど、まあ、やっぱ非常にうまく描けてたし、うん、面白いなと思いました。はい。これはね、まあ、絶対に折れとは言わない。正直なんか、もう、まあ、見ていく中でも止まんなくなるほど面白かったら、僕は絶対開幕前に追いついてるわけなんで、正直言えばね。その止まんない面白さっていうのは見るとすごいなんか、温まるというか、ジーンとくる。もうね、その、やっぱ、家族愛とかすげえいいんですよね、この作品は。なんか見てて心温まるなと思ってて。うん、で、やっぱキャラの魅力も非常にうまく出てるなっていうのはね。思いました。なんかリアルな部分をなんかうまく描きつつ、なんかその関係性の魅力みたいなのもすごい出してきてんなっていうのはね、印象的でしたね。うん。まあ最近やっぱね、ナロー原作のアニメってなんか、なんやこれみたいなのが正直多いから、まあなんかこれやっぱさすがなっていうかね、原作も累計部数600万部いってるんですよね。うん。っていうところで、まあ、非常に人気作品というところで、まあ最後までアニメ化するのは難しいっていう、これアニメどうやって区切ってくるのかなっていうところはあるんですけれども、まあ非常に深みのある作品でね、またなんか違ったなんか見え方というか、やっぱバトルもんでもないですから、なんかすごい新鮮な気分で、うん。まあすでに2期までは見させていただきましたし、3期もね、まあ、どこまでやっていくのかも楽しみだなと思いましたね。うん。というところかな。うん。で、制作人とかもね、スタッフも特に変わらずっていう感じで、まあちょっと変わってる部分も若干ありますけども、制作会社アジア堂さん、っていうところで、で、これがね、獣事変の隠し事やってたところ、あと異世界魔王と召喚少女の奴隷魔術の一期とかやってたところで、まあまあ、そんなとんでもなく差が悪いところもないんですから、まあ別に、
作業公開してると思わなかったけど、コミカライズの出来がすごいいいみたいな話が来ましたけれども、うん。まあでも、まいんちゃん、まあ、まいんちゃんの可愛いっていう感じじゃないと思うけどな、まあ、個人的にはね。まあ、我々も非常に面白いのは間違いないですよね。気になった方はぜひね、見ていただけたらと思うし、まあでも、これは正直に時間があったらっていう感じかなって、27話とかあるわけですか、26話が少なくとも、番外編覗いても26話、2期まであるわけだから、そんな簡単に追いつけよね、正直。で、コンティもやっぱ非常にいい作品もやっぱ多いですから、で、コンティやっぱ放送アニメも多いですよね。僕も めっちゃ見てる作品多いんで、まあそんな簡単に見ろとは言えませんけれども、見る価値は間違いなくあると思うし、一気見する分にはテンポが遅いとかは感じないんじゃないかなと思います。でやっぱ結構泣けるシーンも多いですね、うん、なんか感動シーンみたいな感じの、うん、いうとこなんかすごい思わず涙腺がみたいなシーンが結構あって、うん、非常に良かったし、うん、まあすごいなんか盛り上がるようなところもあったかなっていうところですね。まあ、ひとまずまだ3期は始まったばっかりですんで、もう非常にね楽しみに見ていきたいなと思ってます。はい、まあ、気になる方にぜひこれを機に見ていただけると嬉しいですし、まあね、どれぐらい今この本好きファンの方がいらっしゃるのか、まだ僕もあんま掴みかねてるところなんで、測りかねてるところなんですけれども、まあね、もしね、本好きめっちゃ好きだよとかね、毎週感想とか上げてほしいとかいう思いがあれば、ぜひね、コメント欄の方をいただけたらと思いますし、またね、ちょっと感想動画今後上げていくかどうかはまだまだ未定なんですけれども、なのでまずね、今回はこれにて、締めたいと思います。ここまでご視聴いただきありがとうございました。僕自身ですね、今期いろんなアニメの感想ランキング情報とか、あと漫画ラノベのね、紹介もやってますんで、ぜひこれを機にチャンネル登録して高評価の押していただけたら嬉しいです。まあ、少なくとも、ここまで見て、なんか評価悪い、出来悪いみたいな聞いてたけど、まあ、そんな風に言われる作品ではまずないなっていうのは本当に思いましたし、もう非常に面白い、なんかある意味なんか新鮮な切り口で、のとな関係性に温まるような、でまた本作りに励むそのマインちゃん、並びに他の、まあ、キャラいろんなキャラクターたちの魅力がうまく出てる。うん、で、またその、なんかその現代にだんだんその近づいていく中で、なんかいろんな知識が見えていくとこでも、なんかそういう面の面白さ、うん、っていうのもあったのかなと。いうところです。はい。ということで、今回のお話見てても本当にですね、皆さんここまでご視聴いただきありがとうございました。本当にね、下剋上、まあ見た方、見てない方もね、何か感想あったらぜひコメント欄の方いただけると幸いです。ということで、締めてても本当にですね、皆さんここまでご視聴いただきありがとうございました。